目を引いてクリスマスプリント第3戦、運命の最後の予選グループ C グループです。選手を紹介しています。本ポジションは鉄拳6、笠毛俊介、追い上げました。2番プリント鉄拳7、寺内義恵、3番プリント鉄拳5、岡崎正和、4番プリント鉄拳3、島倉田中君、阿部幸秀、6番グリッドゼッケン2、月谷博士、7番グリッドゼッケン1、伊藤仁志、初登場。そして9番、8番グリッドゼッケン9、寺内徹。以上です。さあ、寺内家の期待は吉江選手、徹選手にかかっています。その前に某選手こと笹毛俊介、さらには岡崎、島倉がいます。運命の予選組です。さあ、笹毛俊介、今回ネオスットパークフレッシュマン第3戦の復刻になっておりまして、嬉しそうでした。そして某選手と呼んでくれと言っております。さあ、某選手決めるか、予選レース寺内家の期待、寺内義恵、3番手岡崎正和、4番手島倉定和、5番手阿部幸秀、6番手に月谷博士、斉藤仁志、そしてしんがりから寺内徹です。さあ、佐々木選手、ちょっと緊張の面持ちだったんですが、どうでしょう、寄せ込めるか。そして寺内義恵、寺内家チャレンジ進出で義恵選手に期待がかかります。岡崎正和3番手、開幕戦以来のチャレンジで島倉4番手、阿部5番手、月谷6番手、斉藤、そしてしんがりから寺内徹、9号車です。先ほど浅草選手が30秒6までいったんで、どうか笹毛、笹毛もスピードあります。よっちえ選手、寺内家の利用になって吉田八木、岡崎3番手、島倉4番手、阿部、伊谷、伊藤、寺内徹、比較的早めの本場がスタートしますが、さあ、どうしているでしょうか。レオスピードパーク、クリスマスピード第3戦、予選最終組、C グループ15周、スタートしました。いいダッシュを見せました、6番の笹毛、2番手、寺内義恵はガードポジション、3番手、岡崎、さあ、岡崎のクロスハンドルが寺内と1台スピンとなっていますが、あと4番の阿部がスピンとなっている。笹毛が早くも抜け出してきた。笹毛俊介、さっきがインコースで入ったかどうだ、かわすか、かわした、寺内よし、かわした。日本の7号車守らなくてはいけない寺内よし、2番手ですが、後ろ攻める5番の岡崎正和、さあ、岡崎スリップストリーム、寺内頑張る、寺内家の期待を願って吉江選手2番手、岡崎3番手、そして島倉行って、さっき仕掛けた第2ヘアピン、どうだ、一旦まだ止めました、にはありますからね。さあ、吉江選手、あっと、吉江選手、苦しそう、動きが苦しそうですが、後ろから岡崎正和だ、岡崎開幕戦以来のチャレンジ進出、スリップストリーム、スリップストリームに入っている岡崎、1コーナーで張った、岡崎捉えたか、寺内頑張る、外側から、あっと、岡崎オーバーテイク、岡崎オーバーテイク、寺内義恵選手2番、3番手、島倉4番手、さあ、どうか、いやー、ここは頑張ります。さあ、でも佐々木選手は1人レースをすることなく独走態勢に持ち込みました。2番手が1番手寺内、4番手3番の島倉、2番の月谷がその後ろ、1番斉藤仁志、6番手、そして7番手に出走する2番の阿部、
寺内トールが8番手となっています。さあ吉江選手、やっぱりちょっと7番が厳しいんでしょうかね。オーバーマン、ちょっとアンダーが出てるような感じでしょうか。7番の吉江、しかしまた追いついている吉江選手、まだ岡崎に離されない、岡崎に離されない。寺内家の期待を担って吉江選手、4番手島倉定和、5番手に2番の杉谷博史、6番手1番の斉藤仁志、初登場、初レース。さらに後ろ阿部、そして寺内徹、また吉江選手諦めない、吉江選手諦めない、苦しい中でも頑張っている。寺内吉江、残り10周、笹部俊介、さあ初 V へ笹部、まだまだ独走態勢。2番手が岡崎、開幕戦以来のチャレンジ、岡崎。さあ吉江選手のチームの期待、吉江選手鬼門の7号車なんですが、なんとしてもの思い伝わってきます。寺内吉江、現在3番手、4番手が3番島倉、レッジ行きたいぞ、いやこだましい、その後ろ絶景の本当にパス捉えたぞ、阿部幸6番手、阿部6番手、初レース7番手、寺内8番手となっています。さあ佐々木選手、ここは独走態勢に入って、そして5番の岡崎、開幕戦以来のチャレンジ、そして追走する寺内吉江、島倉2番の月谷、6番手7番手4番の阿部、6番手4番の阿部、7番手に斉藤、8番手寺内徹、おっと吉江選手、いや力尽きたか、吉江選手下がってしまいました。こうなると岡崎、さあ島倉がチャンスだ、島倉初のチャレンジ進出へ、島倉現在3番手、タイム順、赤澤と松澤のタイムを超えれば島倉がチャレンジ、赤澤と赤澤か、そして松澤どちらかのタイムを超えれば島倉がチャレンジに行ける、島倉チャレンジのチャンスだ、現在3番手、ゼッケン番号3番島倉定和、タイムはどうだ、笹部独走体制、笹部も開幕戦以来のチャレンジ、そして岡崎も開幕戦以来の頂上決戦へ、島倉がチャレンジのチャンス、島倉初チャレンジダンス、現在3番手、赤澤もしくは松澤のタイムを超えれば島倉がチャレンジ、その後ろからでもまた後ろから迫っている、迫っている、ゼッケン2番、杉谷もオーバーテイクすれば、あ寺内吉江盛り返してきた、吉江盛り返してオーバーテイク、4番手寺内吉江、寺内家の期待一瞬になって吉江選手4番手、5番手に追走して、いや残り周回数4です、4ラップ、笹部選手のチャレンジは濃厚、岡崎のチャレンジも濃厚、あとまた吉江選手がものすごい勢いで3番の島倉に追いついてきた、3番島倉、吉江がまた行く、またオーバーテイクか、かわす、島倉と寺内ですが、島倉かわして、いや吉江選手アグレッシブであります、波状攻撃、島倉に波状攻撃をして、寺内吉江また追いついた、吉江諦めない、アクセントが諦めない、寺内吉江残り4周、吉江選手今ちょっとカートがふらついてしまいましたが、なんとか立て直し、島倉も初めてのチャレンジに行きたい、島倉もあっとちょっと吉江選手が挙動がふらついてしまったか、残り2周だ、島倉初チャレンジへ、なんと下の思いだ、島倉定和絶景3番、にゃんこ魂島倉残り2周、いや吉江もう1回、寺内家の期待を膨らんで吉江
さあよ、今度は島倉がふらついた、島倉ふらついた。さあ吉江チャンスだ、吉江チャンスだ。いっぱいインコース、吉江がいったオーバーテイク、寺内吉江オーバーテイク、島倉ちょっと失速、島倉ちょっと失速、寺内吉江オーバーテイク3番手。さあタイム順当だ、タイム順当だ。笹毛選手ファイナルラップに入っていきます。笹毛俊介ボー、2番手岡崎ボーチャレンジ同行、3番手に7番吉江選手、3番手4番手島倉、5番手に追走するゼッケンに月谷、月谷5番手、6番手4番の阿部、7番手に初登場斉藤、寺内徹の順番でチャレンジ進出。さすが俊介 C グループ1位通過、軽くガッツポーズ。岡崎も開幕戦以来のチャレンジだ。最後盛り返した寺内吉江、最終島倉4位5位が伊丹阿部、さらに寺内徹とラッキーがやってのけました。笹毛俊介、これでチャレンジ開幕戦以来の進出ゲット。岡崎も開幕戦以来のチャレンジゲット。寺内吉江結果待ち、4位見せ場作った島倉、5位2番の月谷、6位4番の阿部、1番の9番の寺内徹となりました。デソルサ